今回はですね、ユーマについてですね。ユーマですね。ユーマって結構そのオカルト界の中でも特にバカにされがちなジャンルで、ネッシー好きなんすよとか、うん、イエティ好きなんすよみたいなこととか、はいはい、その言ってるとオカルト界の中でもバカにされるんですよね。存在自体がなんかその中でも特にファンタジーがかってるというか、そうですね、まだそんなの信じてんのって言われがちなんですよ。いい大人になって、そうですそうです、はい、うん、まだネッシー信じてんのかみたいな、まあでも、まあ、UFO でもかなりバカにはされますよ、されますけど、うんうん、特にやっぱそのユーマに対する UFO の上にこう行くわけですね。そうですそうです、いたらやっぱ一番おかしい存在というかって思われてるんですよ、ね、はい、でちょっとこれをやっぱその疑問をね晴らしたくて、実際そのね、例えばその高次元の宇宙人なり神様に聞いたら、はい、ネッシーなりイエティなりがいるのが分かんじゃないかというね、はい、まあ、ユーマって言ってもいろいろいますもんね、はい、だからそのいるのもいればいないのもいるっていう手ですよ ね、はい、これね、なるほど、はい、ネッシーいる説いない説っていうのがありますね、はい、でネッシーっていうのは、そのめちゃめちゃ目撃例多いんですよ、そのね、うん、もう本当に560何年とかの西暦、うん、そのあたりから目撃例があって、うん、やっぱネス湖の周りにはどうやらいるらしいぜ。そうですよね、それがもうやっぱその何百年とか、うん、千年以上もう語られてるんで、うんうん、これってまあやっぱそのユーマの中でもいるんじゃないかなって、まだ信じれるんじゃないかなっていう。そうですね、一番まあ信用性が高いというか、はいはい、ミスターユーマみたいな人ですかね、はい、この人は、はい、でこれがいるのかどうか、はい、これ確認を取りました、あ、はい、取りました、確認取りまして、どちらの方にこれ確認取ったの誰だっけ、ちょっと私の守護の人に、はい、あ、守護の方、確認取りました、はい、はい、取りまして、はい、でですね、ネッシー、はい、メッシーさん、メッシーは、実際、はい、ネスコに、はい、いません、あ、はい、いません、メッシーいないです、はい、いないですね、メッシーいないですね、もう本当に期待をね、ポキッと取ってしまって大変申し訳ないですけど、いない、メッシーはいなかったです、いないですね、はい、じゃあ何のね見間違いしたかっていうとちょっと私も分かってないんですけど、皆さんは。ドラえもんとか、でなんかスネ夫がネッシーいないって否定してた、ああ言ってましたね、スネ夫が、あ、スネ夫が、なんかあの動物の尻尾のニョンっていう、ニョンっていうのが、はい、あれを写真に撮っちゃった人が、そのこれをネッシーだとニョンの尻尾のニョンを勘違いしてやったっていう、はい、説が一つと、最近出てきたのがそのクジラのチンチン説っていう、あのネス湖にクジラがいるっていう説もありまして、だけどクジラがそのたまたまチンチンをニョンって出して、そのニョンの瞬間を写真に収めた人が、ああやっぱネッシーじゃんって言って、あ、でそれがネッシーになってるっていう説、これが一番最新の説、最新の説ですか、確かにあのなんか熱海の熱海城の、あ、熱海秘宝館ですね、秘宝館にあのクジラのチンコみたいな、あれめっちゃでかいです、バカでかいのありますね、要はあれってことですよね、はい、まあ理屈は分かりますけど、はい、あれでもないみたいですね、クジラのチンチンでもないでもない、あ、うん、なるほど、なんかちょっとそれもそのなんかこれ私上に聞いた時に、はい、そのネス湖の あの溶石とか面積とかその水の体積とかを調べろみたいな言われたんですよ、あれです、ね、珍しく現実的なことを、現実的なこと言われたんですよ、そのあんまないんでこういうの、はい、じゃあ調べるわって言って調べたんですけど、はい、まず、ネス湖 あの面積っていうのは 56.4 キロ平米、はいはい、で琵琶湖を出すと、まあ、669.2 キロ平米みたいな、はい、あるんですけど、はい、だこれだけ考えてももうネス湖って琵琶湖の 8.42% しかない、要は結構ちっちゃいんですよ、はあ、まあ溶石行ったらもっとこう、はい、もっとちっちゃくなるんですけど、はい、で、いや
とはいえですよ、はい、もう一つその考えたというか、はい、こういうのはどうっていう、はい、じゃあ例えばネスコの下が、はい、下に、うん、もうあバカでかい穴があって、あ、はい、どっかからその、他の海とか他の水場につながってるんじゃないか、はいはい、だからネッシーがいる、あ、のび太の竜の騎士の、ね、まさにそれですよ ね、 すね、はい、あの説があるんじゃないかっていう方、確認したんですけど、はい、それもないと、ないと、まあ、はい、まあ、もうそれもな い、 ない、潰されました、あ、質問も、はい、ちょっと待って、ネッシーいないっていう結論になっちゃったんです。もうネッシーいないです。いないです。もうきっぱりいます。ネッシーいないです。なるほど。もう全国のネッシーファンの心を折ります。いやいや、ネッシーいないです。まあちょっとそれはちょっとまずいんで、ちょっといる人を言ってほしいんですね。ではイエティ、ね、イエティはいるでしょ。イエティ、イエティってあの雪男の、雪男の、雪男のイエティ。イエティはイエティ、雪男。雪男の家っていうのはね、今す、あ、はい、あ、いますね、います。そうなんですね。はい、雪男いますね。じゃあれは本当に雪男？雪男、まあなんていうか、バカでかい類人猿みたいな、はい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 、まあいくつか種類はいると思うんですけど、はいはい、あれ自体はその。まあ、生命体ではあるものの、はい、彼らがその独自に繁殖していったイエティ種族とかではないみたいなんですよ。はいはい、おお、なるほど。でその言ってしまうとこう、はい、まあ、ある存在にその作られた存在というか生き物になるようなんですよね。なんですかそれは。人造人間、ね、人造人間的な、うん、で使い方としては、まあ、地球上の調査のドローン的な使い方をしていたと、はい、なるほどなるほど、で、まあ、人がいっぱいいるところにこう行かせるんじゃなくて、その山しか行かせなかったみたいな、まあ、ヒマラヤですよね、まあ、まあ、そんなとこ調査してどうするのって話もあったんですけど、まあ、彼ら曰くそのために置いたと。で、彼ら、あとイエティ自身は、はい、その転送装置とか、はい、ワープ、ブイーみたいな、はい、あと、まあ、消えるみたいなのができない種族だったらしいんですよ、はい、だからそのあの人たちに関してはその UFO 的なものでこう、はい、持ってきて置いて、置いて、それで、また回収する時は、まあ、ブイーってまた来て回収してブイーっていくみたいな、いう仕組みを取ってたらしいです、はい、いやそこそこなんかアナログというか、いや聞いててそんなんでいいのっていうアナログでした、もうなんか自分で言っててこれでいいのかなって思いながら喋ってたんですけど、でもまあそうだよって言われて、なるほどなるほど、やってるんですけど、それもまあ地下 の、 あの人たちでしたね、仕切ってるの、あ、これも、ええ、あ、まあでも地下の人ってあれなんですね、やっぱその技術も結構ピンキリだから、そうですね、この前の、例えば甲府の人たちも、ね、うん、まあなんかそのミスって隠すのを忘れちゃったりとか、うん、結構そういう種族、ヘマをする種族だからこそ見つかるとかっていうのがやっぱあるんだと思います、なるほどなるほど、で一般的というか一般以上のその能力を持ってる人たちっていうのはもう絶対的に私たちにこう見せないじゃないですか、見つからないわけですよね、例えばその、まあ、バカでかい雲があって、はい、母船っぽいぞみたいな、はい、まあ、そういう時はあるかもしれないですけど、はい、でほとんどまあ見つけられないですよね、私からしたらね、はい、まあ、その中でこういうふうに見つかっちゃう、はい、落ちちゃうっていうのに関しては、はい、まあ、ちょっと頑張れよっていう、あ、頑張れよと、頑張ってほしい、なるほどなるほど、はあ、じゃあイエティはもういないんですかね、イエティは今は今現在はいない、ああ今いない、ええ、逆にそのイエティのね、ええ、仲間としてビッグフットっていう、ええ、そのまあ、まあ見た目とかもねかなり似てる人たちがいるじゃないですか、ええ、あれも似た、はい、存在の似た使われ方ですね。あ、なるほど、ドローン的なものっていうのはやっぱり、うんうんうん、その当時はあったみたいですね。なるほど。今でももう使われる？
今ではもう使わないって言ってますけど。あ、今では使ってないと。やっぱり。やっぱりもうこれから普通の人間に化けてたりとか。そうですよね。わざわざそんなリスクを負って、そうですね。やる必要って今はないですし、普通にやればいいのねと思いますけど。なるほど、なるほど。まあ、イエティはいるということでね。はい、これはもう、いるで。はい。決定。あ、決定で、はい。ありがとうございます。